こんにちは。こんにちは。ギズモショップの清家です。横浜ハンターの五条さんです。はい、ですね、はい、このギズモキャストもですね、結構な回数やっております。はい、ここで、はい、ほら、まあね、キャッチの音楽、はいはいはい、話で、これ何ですかね、キャッチの音楽。これはね、クラフトワークのコンピューターラブを打ち直してるわけです。やっぱりそうですか。クラフトワーク先生ですよ。いいんですかね、これ。まあ、なんか、わかんないですけど、怒られたら変えますけどね。まあ、これはまあ、もう、はけてインスパイアしてる。もう、あれ大好きですよ。はいはい、あれ、好きでしょ、クラフトワーク。まあ、もう大好きですよね。やっぱり、なんですかね、我々、まあ、元、うん、まあ、清家さんとは結構、付き合い長いんですけども、うん、放送部だったんですよね、中学の。放送部だったんですね。うん、そこで、まあ、出会ったようなもんですよね。ね、まあ、まあ、違いました。先にクラスで会ったんですかね。そうでしたっけね。あ、で、放送部に誘ったと。で、放送部にこう引きずり込まれたって感じですかね。はいはい、そこで、まあ、その、放送部で、まあ、やって、番組作りとか、やってましたが。なんと、ギズモキャストの、前身です。前身ですか、やってること一緒です。撮って、喋って、発声練習してたように聞こえないと思いますが、皆さん。発声練習はしてなかったじゃないですか。で、音楽でも合わせて編集したから、懐かしい感覚で、今やってますよ。あ、言われてみやそうですよね。うん、まあ、ですね、清家さん家にですね、昔、うん、はい、遊びに行ったことあるんですよ。はい、ただ当時、一人だけ、はい、家族の中で一人だけ、はい、プレハブに住んでました。そうですね。うん、拡張してあったのね、拡張してで、ね、うん、で、プレハブに遊びに行ってですね、うんうん、夕方ぐらいに自転車で遊びに行って、はい、あ、いるかなと思って見上げたらですね、はい、プレハブの2階からですね、大音響で、ミュージックノンストップが買ってきたわけだから、かなり衝撃を受けましたね。やっぱね、クラフトワークの思い出も多いんですけどね、まあ当時は先輩がね結構音楽好きで、そうですね、お前聴けよみたいな感じで貸してくれるわけですよね。当時までの、うん、その、うん、なんですかね、音楽を知るとか、はいはい、そういうのって結構先輩の影響ってありますよね。そうですね、まあいい先輩でしたね。で、YMO とかね、富田勲とか、はい、姫神センセーションとか、いましたね。検索しても出てこないような。いや、ありました、ありました。未だに活動されてますからね。そうなんですよ。姫神の方ですね。まあ、外国とかね、まあ、ので、まあ、すごくテクノって言われてたんですけど、まあ、で、クラフトワークもその中に一つあったんですよ。私もですね、当時は、うん、まあ、YMO がやっぱり最初出会ったんですよね。うんうん、で、まあ、テクノどうのこうのっていうのが、うん、まあ、起き始めた時なので、うんうんうん、まあ、こういうものが新しい、うん、かっこいいなと思って聞いてたんですよ。うんうん、そこで先輩が、はい、お前これ聞いてみるっていうね。で、出てきたのがコンピューターワールドとかね。でね、僕ね、正直ね、いろんなものを聞いたんですよ、当時。で、クラフトワークだけが残ったんですよ。まあ、つまり、他の聞かなくなったの。でね、なんでかなと思ったら、またですね、はい、うん、なんでかなと思ったら、クラフトワークはね、実はリズムだったんですよ、あれは。リズム趣向だったんですよ。はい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 、はい、でそこを聞いてたんですよ。で他のところはメロディーだったんですよ。ほら、ああ、まあ歌っていうかですね。ちょちょちょんちょちょランちょんちょんちょんが英語とか。なんかちょっとバカにしてますね。そうだね。キーボードでそれ真似するでしょ。オルガン、皆さんオルガンで弾いてたりとかね、真似やってましたよね。真似しろって言われたらね、ヨーロッパ特急でね、ドンパーンドンドンカッカッとドンパーンとドンカッカッって10分ぐらい聞かされるような。メタルオンメタルです、ね、そうそうそう、だからリズムの方聞いてたんでしょうね。だから気に入っちゃって、そうですね、うん、まあしつこく聞いてて、まあブームも終わって、もう一人で聞いててね、たらなんか今世紀に入る頃には大先生、なんかクラフトワーク先生になっちゃってたから、結構驚きましたね。なんか私清家さんがですね、はい、私に当時くれた年賀状にですね、はい、差出人のところで、はい、本日三丁目のクラウス・ドルディンガーで書いたと。それクラフトワークじゃない。クラウス・ドルディンガーってあれ確か U ボートの人じゃなかったっけ。U ボートのサントラ作った人です。そうそう、クラウスですけど、まあドイツが結構好きだったからね。クラウス・ディンガーでしたっけ。ちょっと、すみません、よく覚えてないですけどね。あの当時だから、なんですかね、クラフトワーク夢に出てましたよ。ね、熊本の市民会館でライブがある夢を見てね、で言ったら面白いんですけど、 NTT 近くの、 熊本発の歩道橋、
のそばにクラフトワークのメンバーが立ってて、ああと思って、すごい夢、びっくりみたいな、サインもらわなきゃみたいな夢見たりとかね、結構そこまで好きでした。それでまあ今回、まあ、ギズモキャストの音楽どうしようかなと思ったら、どうしても敬意を表して、ようやく戻りましたね、はい、敬意を表してあのクラフトワークの曲をちょっとこうオマージュといいますか、はい、しました。はい、なるほどですね。ということでこの話終わって、はい、次にギズモキャスト始まります。始まります。はい、はい、ではですね、今日の私の好きなこの一台、はい、はい、関さん今日は何ですか。はい、これはですね、知のベラミ、ベラミ、ベラミ、知のベラミちゃん。なんかね、知のってね、まあ、このカメラは1980年か81年かですよ、正確にちょっと調べておかなきゃいけないですけど、はい、オリンパス XA っていうね、はいはい、オリンパスの有名ですよね、はい、XA2 が、カメラオブザイヤー撮ったりとか評価されてるぐらい、じゃないんですよね、うん、まあ、80年代入ってね、多分その既存からあるカメラの形からコンパクトカメラフィルムのね、はいはい、っていうのを本格的に受け入れてられたと、まあ、コンセプトとしてはポケットに入れていつでもスナップ、はい、取り出してスナップできる、これかなり小さいですね、ね、これ、はい、でそういうのでいろんな会社が、まあ、オリンパス XA みたいなものを作んなきゃっていうふうにやった時に作ったのがこの知能、知能が作ったのがこのベラミです。おでこれがね、結構何が面白いかって言ったらこの観音開き、はいはいはい、つまりこのフィルム巻き上げレバーを引いたらガボンって開くんですよ。こう今こうするとこう出ますよね、飛び出しね、はいはいはい、出ましたね、で巻き上げになる、で電源オンになってると、はい、でシャッターを切りますと、あ、これ で、うん、一応電源が入るんですね、うん、はい、そうです、はいはい、でシャッターを切ってで閉じると、あ、なるレバーを押すと終わりと閉じる、アクションで、はい、あ、これ素晴らしいですね、はい、で小さいで、なおかつ名前がベラミって、またドラミだかベラミだかなんていうか、まあ、女性っぽいね。これは一体どういう意味なんですかね。ベラミもなんか、まあ、フランス語かわかんないですけど、なんかイタリア、まあなんかとにかくおしゃれを目指してるんですよ。なんかベラミって単語は、うんうん、なんかどっかで聞いたことあるような気がするんですけど ね、まあ、なんかの名前じゃないですか、また、女性ね、まあ、知ってる方教えてくださいでこれはね、だから、まあ今見たらどう思うかというと、やっぱ女性なんですよ、女性に対してプッシュしてますね、まあ、これうん、もうボディも小さいし、はい、まあ、このボディの観音開きの蓋の上に、うん、はい、この馬車ですか、馬車、なんかおしゃれな柄が、王様になった気持ちになる、私これ見るたびに東京委員っていうの頭によぎるんですけど、そうだね、まあ、わかんないですけどね、うん、まあ、お嬢様ですよね、これって、あ、なんかお嬢さんが馬車に乗ってる、うん、チャリオっていうの、そう、まあ、あと特徴的な女性にターゲットにしたカメラを出し始めたということでもあるでしょうね、当時は。ああ、なるほど。まあ、高度成長も終わり、バブル直前にね、女性が楽しく写真を撮りたいっていうね、はいはい、これ、いや、まあ、かっこいいですね、おしゃれてる僕は非常にかっこいいと思いますけどね、うん、これね、お嬢さんの好きなね、実は見えにくいんですけど、蛇腹なんですよ、これ。蛇腹カメラなんですよ。コンセプトそうでしょ。裏は蛇腹になってます。開けたらわかるけど。ああ、そうなんですか。うん、へえ。ほら、蛇腹であるんですね。ああ、裏がですね。そうなんですよ。だから蛇腹の良さっていうのは、はいはい、ほら、レンズ設計を無理せずに、はいはい、コンパクトに収納がいつでもできるというね。おお、はいはい、そうですね。だから、まあ、蛇腹の良さも使ってますし、でその操作もすごく簡単にしてるしね、結構工夫があるカメラなんですね、はい、見たら分かるとこの引いたらガボンって出る、私これ前見せてもらって、はい、オークションとか探したんですけど、はい、結構いい値段するんですよね、高い高い、うん、これ人気あるんですよね、私ね結構台数持ってますけどね、まあいい値段し、だからねこれ何かするとやっぱ小さいですよ、はい、打て写りがいい、おお、もうこれは写りはもう素晴らしいですよ、そんなですか、うん、まあテスターだからね、ちゃんとしたテスターだから、うん、テスター型レンズでね、はい、妥協がない、うん、だからもうそういう文句なしですね、で、この知能っていう会社っておそらく、まあ、ちょっと詳しく知んないけど、なんかイメージでは多分8ミリビデオとかを作るところじゃ、知能って感じ、輸出とかが主だったんじゃないですかね、かもしれないですね、あんまりその
カメラ好きの人たちが選ぶメーカーって感じじゃなくて、うん、強いところはおそらく8ミリとかなんですよ。で80年代に入って、まあ、こういう、コンパクトカメラとか、あとその後にブリッジカメラで有名なものもあるんですけど、そういうものを作り出すんですけどね。だからまあ、そのなんか、まあ、ちょっと間違ってるかもしれないけど、35ミリフィルムカメラを本格的にやり始めた時じゃないかなと思います。でこれで、まあ、撮った写真というのは、ね、はいはい、じゃあちょっと見せていただきましょう、うん、はい、で例えば、まあ、1枚ずつ出すとですね、これは、まあ、はい、沿線をね、その鉄道の沿線を撮っててね、はい、まあ、これはどちらかというと解像度とかね、はい、を見るために撮ったんですけど、まあ、非常に高い解像度で撮れます。うん、うん、であとここら辺は、まあ、どこでしょうね、どっかの庭ですけどね、まあ、何が撮りたかったか覚えてないですけど、葉っぱの表現もね、きちっと出て、細かくちゃんと写ってますね、うん、撮れてます。はい、次はこれは街中で、これはポジを使ってますね。あ、うん、はい、おそらく当時ポジ使ってるポジ、ちょっと記録してないんですけど、プロビアとかね、だったと、富士の、はい、はい、フィルム使ってるんですけどね、きちっとやっぱピントもね、無限遠で撮ったんでしょうかね。で、うん、だからもうレンズ性能はね、本当に、まあ、そう次いた街灯を撮ってますね、この葉っぱとかのね、描写を見ても。はい、きちんと撮れるカメラで、コンパクトカメラで、まあ、なんていうか、ほら、まあ、一見女性向けのね、はいはい、っていうんだけど、レンズ自体は本当に妥協なくね、撮れるカメラになってるんですよ。はい、うん、まあ、結構玉も大きいでしょ、見たら。そうですね、うん、これは何歩ですかね、いや 2.8、うんうん、35ミリですね、はいはい、で、まあ、最後の写真でこのビルのね、はい、撮って、ビルのような構造物を撮ると結構本当に解像度が分かりやすいんですよ。ああ、うん、はいはい、歪みとかね、そうそうそう、見えやすいっていうことですね、うん、で、そういうので撮ってるんですけどね、自分こういうのね、うん、だからもう壁の線っていうかね、その模様、そのタイルの、はい、とかもビシッと出ててですね、わあ素晴らしい性能だなと。だからまあベラミはこのギミック、はい、ガポンって出てきますとかね、まあ、面白いです。で、この馬車の絵とかね、はい、おしゃれですよね、ですけど、写りもバッチリしてるので、まあ、35mm フィルムを使ってスナップを撮るっていうのは、ベストなカメラのうちだと思いますよ。うん、35mm フィルムを使ってスナップしたいっていうね。はい、だから、なんていうかな、これ、このバコンって出てくるんで、今の人に見せるとびっくりされますよ。あ、そうですよね、これ。うん、バコン。びっくりしますね。楽しいでしょ？すごいですね。その蛇腹とかだと、うん、まあ、自分の手で蓋開けたり閉じたりいるんですけど、うん、これ全部、まあ、いわゆるオートっぽいじゃないですか、うん、指で、うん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 、これすごいですね。 35mm フィルムを使った蛇腹 のある意味到達点な気がしません？ああ、そうですね、蛇腹、うん、っぽくないけどね、はいはい、50年代とかそのぐらいにやっぱりこの 35mm の蛇腹っていうのがいくつかやっぱ出てたんですけども、うん、まあ、それの延長上の到達点ですかね、うん、だから、まあ、五条さんの好きな蛇腹にはもうすでに見えないかもしれないけど、隠れた蛇腹ですね、うん、もう最後の蛇腹と、ある意味と思ってます、このカメラも ね、 ね、よくできたカメラでね、いや、まあ、いや素晴らしいですね、うん、これ2種類今の見せてますけど、はい、おそらく国内向けがこの馬車なんですよ、はい、で外国向けがこの文字だけのシノンベラミっていうプリントでねやってたと思います。でフラッシュユニットが横につけてますね、これフラッシュユニット、はいはい、いいですね、うん、で僕としてはフラッシュユニットつけずに本体だけポケットに入れて、なんか一応安い譲って欲しかですけどね結構欲しくなりました今回、いやこれだから前から欲しいんですよ、うん、このベラミって、うんうん、でも高いんですよ ね、 ちょっと手が出ないです、うん、いや結構いくらぐらいしましたこれ、まあ10年ぐらい前に両方手に入れてるけど、やっぱ最低でも5000円ぐらい払ってますよ、やっぱ最低でも5000円くらい、まあ1万とかにはなんない、まあ、今もっと安いかな、分かんないけど、はいはいはい、まあ、高い部類ですよやっぱね、なんでしょうね、私なんか想像した以上に高かったんで、うん、その時は手が出なかったですね、まあ、競り負けたんですね、何が人気高い理由でしょうね、やっぱでもさっき言ったように釣りの良さと、うん、まあ、観音開きのギミックが面白いね、そうですね、うん、これは非常にですね、うん、まあなんていうんですかね、うん、ダーク宝石な、今ねチンっていうブランドはもう当然あってね、まあ、経営は違うかもしれないけど、当時の8ミリをね、
あの8ミリフィルムっていうのはちょっとここで知ら分かんない人いるんですけど、8ミリフィルムっていうのがあってムービーが撮れたのがカメラが結構あって、五条さんちも結構撮られてるでしょ。うち親父が撮ってましたね、うん、珍しいです当時としては、うん、これ人からもらったんですけどね、うん、で、まあ、自分の小さい頃の動画とか残ってるんですよ、うんうん、ありえないですよね、40年以上前の動画、ね、うん、なんかビデオカメラがない時代だからね。そうですね、うん、で、まあ、知能のそういう当時あの今ね、今の知能は当時の8ミリのカメラをね、そのまあデジタル化してるのが結構人気なんですよ。あ、でもね、私はチトンって言ったらベラミなんですよ個人的にベラミやってくれんかなと。ああ、なるほどですね、うん、8ミリビデオはもう、まあ、あんま興味、正直あれなんかあの、うん、ベラミっていう名前の、うん、そのビデオカメラみたいの最近出てませんでしたっけ。あれベラミじゃないのよ。だから、まあ、だから名前の付け方は合わせてるんじゃないかなと思うけど、ベラミじゃないよね。あ、だからあの、まあ、本当ベラミをね、今の知能は、まあ、このスタイルのこのベラミですね、まあ、はい、要は観音開きですよ、はい、ちなみに観音開きって言葉 あれですよね、仏壇の開き方の観音開きと言いますけどそうですよね、はい、今聞かないよね観音開きって。そうですね、なんか霊柩車のドアとかそういうイメージですかね。霊柩車、そうそうそう、霊柩車の後ろがの開き方だし、ね、あの昔の古い車はそういう風に開くのもあったしね、はいはい、観音開きクラウンドはな、そういう話あった、あった、なんかありましたね、うん、何でしたっけ、うん、そうそうそう、昔の車であるのね、最近はあんまり聞かないけどね、バコって、まあ、だからオフィスの、物入れの開き方とかも観音開きだし、まあ、なんかカメラの観音開きっていうのも結構珍しい、ね、キーワードは観音開き、はい、ご会長、はい、なんかこれなんか感想ありますこのカメラで。いや、もう単純に私これ欲しいです、うん、そうね、はい、一家に一台ですよ、これ、一家に、カメラ好きね、ただね、整備しにくいです、結構大変でしょうね、技術的に、はい、うん、なんかね、よくできてるからこそしにくい感じ、うん、まあ非常に技術的に高い、うん、細かく収めなきゃなんなかったから、から結構苦労したですよ、この僕 の最初動かなかったのを動くようにする、ね、あ、そうなんですか、うん、へえ、うん、難易度は高いと思うんですね。あのこの前のルピテルさん、はいはい、ルピテルに比べたら、あれが難易度が3だったら6か7ぐらいな気がしますね、感覚ですが、はいはい、まあでも楽しかったです、直すのもね、まあそんなところでベラビの話終わります。あっさり終わっちゃうでいいんですか。あ、まあ、もう言うこと全部言っちゃったなそう、もうすべてですよ、まあ、あの見かけたらですね、はい、ぜひ手に取って見ていただけると、はい、やっぱ当時のですね、この異様なこだわりの技術っていうのはですね、はいはい、まあ、非常に見てて面白いんじゃないかと思います、はいはい、今回はあの知能ベラビをお送りいたしました、はいはい、番組中で、扱いました写真等はですね、はい、ホームページなどでぜひご覧ください、はい、ご意見とかもお待ちしております、はいはい、それでは終わります、はい、さよなら。いつもキャスト。